ったぞ。なんか釣れてんな。なんかネイリみたいなじゃなかった？あ、マジで。だからん、スタイリッシュなやつ。運転したいな、あれ。冷えてる。あ、いい具合だね。うん。バレてたな。くっそ。いただきます。水が効いてる。新しいんこれ。そう、サンシードが種子島地の人がやってるスーパーじゃない。これはどっか入ってきたんですか？大和って鹿児島の企業じゃん。新しいんやこれ。あったやあそこにも宮古食品とこ。ああ、大和のあったあった、新しいんこれ。新しい、比較的。めっちゃ広ない？めっちゃ広い。やっぱ地元スーパーにしよう。大和を後にした一行は次のスーパーサンシードに向かうのであった。今日はデートだね。かっこいいやん、なんかパッケージが。な。これだけかな。どれにする？あれでもね。開きを20円で貸す。コーチン買ってしまった。コーチ。俺やとしたことが。鮭も美味しそうだったね。うプリンってした。コロッケがいいか。いい？いってます。はい。すごい。お願いします。いや、これで餅が良くなるんやね。確かに。トッピー吸ったら。トッピー吸ってるっす。あ、トッピー好きっすよ。はい。で、このウォーターベッドの上に、優しく置いて。魚屋のごはっと氷時間あって。20分やもんね、確かに。結構遠いよ、近いよ。いや、なんか感覚ちょっとバグってこん。距離感。まあね。確かに坂山も3、40分かかるやん。意外と遠いよ。スパム寿司食べるか。そうやな。いただきます。スーパーモーニング。うまいよな。運転中に食うやつ。あと南国で食べるスパムおにぎり。コロッケ食べたい。いただきます。
浦田ってところに向かってやったっけ今。浦田はその海水浴って感じ？みんなで行く。そうやね、行くなら浦田に行くみたいな。なんでか知らんけど。みんなで行ってたん？家族全員で？家族でも行ってたし、友達とも。冬瓜やな、爆発的なサイズの。冬瓜って何かあった？もうちょい。かぼちゃ？かぼちゃ、かぼちゃって買ったやんな。買った。あるやん。これを紹介するわ。イノンのレンズ UFS、UFL140 で、これはもうすごい武器をゲットした。やったー。ほんまにさきちゃんだけにはるにほんまに感謝するしかない。なんとこのレンズで何が変わるかって言ったら、撮影の画角ってやつが変わっていくわけやな。ワイド、これめくってやつなんか一生懸命やってるけど俺さっきから大丈夫なん？画角ってやつが変わるわけよ。ワイドになるわけ。GoPro ってそもそもワイドやけど、スイッチに入ったらキュッてなんねん。でそれをもう一回こうワイドにするわけ。どれをつけるかって言ったらこれやねん。イノン様の。イノン様の。綺麗。なんとこれ我々の生活費1ヶ月分になります。なかなか買われへん、さすがにこれは。そうやな。重い。ずっしりってしてる。これをカッチャンってはめんねん。ここに。まあそんなん誰でもわかるわ。はまったちゃんと。まった。まあ取れへんわな。これが完成 GoPro。これでそのワイドの画角になるわけよ。やったー。でそれよりも俺的にでかいのはなんかピントの合う距離。大体さこんくらいでもう大体ピント合えへんねん GoPro って。この辺に魚おってもさ、これ魚おっても合えへんわけよ。こんな感じで近づきたいねんけどね。でもこれがこんくらいまでなんねん、ピント合う幅が。だからこんくらいでも映るわけ。だからこんくらいに何かがおって、その後ろの背景までふわって映るっていうのがこのレンズっていうか、まあワイドレンズなんて今に始まったもんじゃなくて、やっと俺らが今ゲットできたっていうだけであるけど、この商品もさめっちゃ前からあってん、ほんま何十年、10年前ぐらいから。でもさ高すぎりゃん思っていらんかってん、普通に考えて。値段見るたびにちょっとイラッとしとってんけど今回はほんまにこれ手に入ったっていうのがマジで嬉しい。嬉しいね。ほんで今出してへんけどアームあんねん、アームもうつけれるからさ、いろんなこのケツにそれをつけていって、あ、ちょっとつけようかな。こいつこのアームをつけんねん。何でも対応可能なのかな。まあ天下のイノン様やからねこれ直につけれんちゃう。あ、これなんかちょっとかわしみたいなのがいるかもね。でわしのこれを、
こにつけたい。これ段差合いませんやん。なんかこのステ持つのとこういうのつけたかったわけよ。なんでかっつったらさ、ライトとかつけれるやん。まあこれちょっと今これでもええけどさ、やっぱなんかつかみたいのもあるから、やっぱこれにライトついてっていうか、ちょっとした憧れやん。この感じで、これ思ったけど重たいから、これ1個で持っとくのはちょっとなんか、まあええか。ちょっと重たいかもね。なんか持ちにくい、持つとこないから。これだいぶ GoPro 感なくなってるね。確かに。確かにでも取ってあった方がいいような気がした。良さそう。バランスもええやん。かっこええやん、まずこっちの方が。やってますかあれやん。ある、だいぶ。やろ。でもこれカメラ用やったんやろ、この。まあね。まあこの辺のちょっとなんかこの辺を変えたらハマると思う。これめっちゃ嬉しい、ほんま。なんか着々と欲しいものが手に入ってきて感謝しかないねんけど、すごいよな。いいな。でもほんまシンプルにこれでちょっと水中の映像もバイブス上がるやん。上がる。撮っていきたいと思います。ほんまにありがとうございます。ありがとう。ほな行ってきます。それちゃう？美味しいな。まだ浅いけど美味しいね。ドープシット。絶妙な。これを音で分かる、うまいかどうか。うまい音や。冷えすぎたら味ないから、ビールなんて炭酸水やから、そんなもん常温でもええぐらいやから、慎重にも丁寧に継ぐと。うわー、綺麗。いただきます。気持ちいい風。乾いてもうたらこっちのもんやな。本当やな。さっきまで死にそうなった。寒すぎてな。
それやがな。いただきます。いただきます。マリさんクッキー。カルダモン。うん。まあ。ずっと。こういうの欲しくない？おお。おお。始まりました。あれ？お、活性いいぞ。ねえ。活性今キュンってこんかった？おお。逃げてったぞ。天日だけなんや。すごいで、天日のみで結晶させましたやって。加熱なしで。なかなか気合いこもってや。うん。すごいよね。うわー、櫓の中に海水を入れて太陽と風の力で濃い塩水を作り出す。気上気流。読めない。焚き火や。焚き火ぞ。ええんか。ありがとう。
ましょう。たまには2本やん。サプライズ2本。サプライズ。明日3本になったりする。調子乗り癖があるね。調子乗り癖があったあるだけ言ってまう癖がある。ほんまや。いただきます。いただきます。これ止まらん。なあ、めっちゃ美味しいよな。家を食べた？トビウオ。実はちょっとあんまり好きじゃなかった。マジで？なんか小骨が多いじゃん、すごい。味はめっちゃ好きなんやけど。トビウオってなんかちょっとアスリート感。あるやろ、あんな飛んでんねんが。魚のくせに飛んでんねんが。うまそう。クールな感じやね。冗談みたいな焼き目ついてる。食品サンプルみたいになってる。おお、ピンクや。めっちゃピンクじゃない？うん、ピンク。綺麗だね。乗せていい？うん。手前味噌。そう。森さんの手前味噌。いただきます。食べましょう。いただきます。お腹すいた。ロケーション最高やな、ここ。いただきます。まずご飯食べて。うん。美味しい。餃子炊き上がってる。うん。ほんまや。トッピー。トッピー来ました。わ、うまそう、うまそう。いただきます。どうぞ。うまい、なんか淡白やな。アスリート。うん。それは美味しいけど、淡白や。これポン酢と、かぼす青。絶対合うやろ。絶対合うやろ。ギャーっていくわ、これ。うわ、めっちゃええやん。めっちゃ安いし、これなんなん？めっちゃ大きいし。小骨いける？小骨。全然いける、全部食える。うん。うまっ。これめっちゃいいやん。タンパク源ゲットやん。めちゃくちゃうまい。君なごとトッピー食っとったらいいやん。もうやばいよな。喉骨が撫でてった。ほんま。まだ2回目飲み込んでへんから、確定ではない。刺さってるかどうか。撫でたな。なんかこうドララランってこうっていける。もうこれ1回なったら神経質なるよな。食うの。そんなことないやろ。よく噛まなあかん。